今はタイミングが良くないかな。うん、そうだね。後でご挨拶しよう。え？ああ、いえ、リリアとおしゃべりしていました。あ、リリアとはいつも私の話を笑って聞いてくれる優しい子です。あの、スフレと申します。その、どうか私のことはお気になさらず、私などとお話だなんて、恩師様の大事なお時間がもったいないです。今はタイミングが良くないかな。うん、そうだね。後でご挨拶しよう。え？ああ、いえ、リリアとおしゃべりしていました。あ、リリアとはいつも私の話を笑って聞いてくれる優しい子です。恩師様、ここなんだか危ない気配がします。私、帰ってもよろしいですか？俺と一緒に落ちてこうぜ！ずっと存在理由が欲しかったのです。恩師様がそれを与えてくださいました。恩師様、リリアたちと休憩したいのですが、よろしいでしょうか？あ、恩師様、ずっとここにいたのですか？リリアと一緒にいたので気づきませんでした。面白いことになる予感がするぜ。短い快楽だった。恩師様、お手伝いしましょうか？ いえ、何でもありません。おい恩師、今お前は何を欲している？なぜ俺の目にはお前の欲望が何も見えないんだ？恩師様もティーナとオペラ君が似てると思いませんか？そうですね、オペラ君は人形のように美しい。私はずっと怖かったのです。取りこぼしてきた時間、未知の出来事、隠された真実、何もかもが怖かった。そして何より私自身が恐ろしいのです。快楽はいずれ消えゆく幻に過ぎない。だから大事にしないと何の意味もない命になっちまう。そんなの死んだ方がマシだと思わないか？俺の美しいリリア。恩師様、ごめんなさい。急いでいたので、わざとではありません。おい、てめえ、俺のリリアを汚したな。こんな、何もできない私でも、いいでしょうか。私、やっぱり俺になったか。つまり、お前の弱点を知り尽くした俺と、俺の理解者であるお前は共に罪を背負い続ける宿命ってわけだ。ならば共犯者になってやるか。あの恩師様、そろそろあの、たく鬱陶しいな弱虫が。声が小せんだよ。こんな風にお前を抱き寄せればいいだけだ。だろ、恩師。私から見た恩師様はいつも輝いていますけれど、私は無力で何もして差し上げられません。それでも私は見てみたいのです。恩師様の光がどのように世界を照らすのかを。俺に会うためにわざとリリアを汚したな。違うのか？それは残念。俺はこんなにお前に会いたかったのに。あの弱虫め、まだ俺の存在を受け入れない。俺はあいつなのに。言ったら俺に任せてりゃいいってよ。俺自身のくせに俺の言うことを聞かねえとはな、許せねえ。リリア、ごらん、
恩師様がわざわざ私たちのためにご用意くださった料理ですよ。